は。ミニチュアピンシャー2歳の男の子アイビーとアイビーのためにドッグトレーナーを取りました、七瀬です。今日はですね、アイビーちゃんにドッキリを仕掛けたいと思います。目やについてるから汚いから取るよ。今日のドッキリはですね、私が猫になったらどういう反応をするのか試してみたいと思います。ちょっとふざけてね、猫の鳴き声の真似とかをするんですけれども、すごい興味津々なんですね。もう猫の鳴き声しか出さなかったらどうするのかやってみようと思います。私しか映ってないじゃん。